こうしてる。手首できてない。ほら、できてない。手首曲がってないじゃん。手首曲げて。手首を曲げてる。曲げる。はい。手首曲げる。手首はこうじゃないでしょ。手首。ここで上げちゃダメって言ってるじゃん。ずーっと下。下ってるでしょ。はい。手首下。まだ上げない。最後。上がってるでしょ。上げる。下。ついてから上げるっていうの。ついてから上げる。そう。ついてから上げる。左足ついて、こうしてごらん。こうしてごらん。自分で手首曲げて、違う。全然違う。いきますよ。ギュン。
手首を曲げる。一本。そう。いくよ。